流行りに乗るのが好きじゃない、むしろ流行りなどどうでもいい、夢中になれることを探してただけ。いつも周りを巻き込んで、その度周りは大変で、もしかして迷惑かけたかな。やりたいことはいつもどんな時でも答えを求めてやってきたわけじゃなく、目いっぱい精いっぱい遊んでただけ。変わり者だと笑われたり、道を外したと言われたり、どんな道を歩けばいいのかな。外れた道などありゃしない、正しい道は一つじゃない。ぶれることなく夢中で生きてれば、少しは何かの役に立てたのかな。次の奴らにうまく伝えられたかな。目いっぱい精いっぱい遊んでくこと、精一杯精一杯精一杯。